一昔前のビクトリア時代に太陽系に侵入したとある天体がありました。その正体は小惑星や彗星の類だったのでしょうか。この天体についての研究が本格的に始まったのは2017年の10月。そこで初めてハワイ語で石膏を意味するオームアムアという名前がこの天体に付けられました。オームアムアは非常に細長い異様な形をしており、またまるで太陽の影響を受けていないかのような加速をしていたのです。この流浪の天体には様々な謎がありました。最初にオームアムアを見た研究者は見た目からそれを小惑星と判断していました。しかしさらに注意して観測するとそれはほぼ彗星のような天体なのではないかという結果となりました。オームアムアは太陽の熱を受けて生まれるガスの推進力で進んでいると考えられていましたが、それだと自然な軌道を外れる可能性があります。しかしオームアムアの進み方はその他の彗星とは違い、また他にも不思議な特徴を持っていました。彗星は通常受け取った光の 4% を反射します。しかしオームアムアはその倍の量の光を反射していたのです。このオームアムアは残念ながら太陽系を通り過ぎてしまったため、これ以上詳しい観測を行うことはできません。バミューダトライアングルにまつわる話はたくさん聞いたことがありますね。世の中には謎めいた伝説のみならず、それに対する科学的な説明があふれています。実は宇宙にも宇宙飛行士が見たという宇宙のバミューダトライアングルが存在しているってご存知でしたか？飛行士たちは特定の宙域を通過した際に強力な閃光を目の当たりにしました。この場所は後に南大西洋異常帯と呼ばれるようになりました。この場所に対する説明には、例えば地球の磁場が地軸の傾きと完全に一致していないためだというものがあります。南大西洋上空 200km には比較的低い空で放射線が飛び交っている場所があるというのです。この場所を通り抜けようとするとコンピューターが機能を停止し、乗組員が閃光を目撃しました。私たちが知る限り太陽系には8つの惑星が存在します。水星、金星、地球、火星、木星、土星、天王星、海王星です。しかしさらにもう一つの9番目の惑星があるという可能性が十分にあると言われています。中にはほぼ確実に存在すると考える天文学者もおり、彼らによってこの惑星はプラネット9と呼ばれています。その仮説上の位置は現在太陽から最も遠い惑星である海王星のさらに向こうです。しかし過去に発見された天体が実は惑星ではなかったというケースが存在します。1801年に発見されたセレスは当初惑星と考えられていたものの、実は小惑星でした。現状小惑星としては太陽系最大です。また冥王星の話はあまりにも有名ですね。1930年に発見された時には惑星と信じられてきた冥王星は最近になって準惑星に格下げとなりました。プラネット9は距離が遠いため写真を撮ることが難しく、そのために存在が不確かとされています。プラネット9を調査するには光をそこまで飛ばし、その光がこちらまで帰ってくる必要があります。天文学者はプラネット9が存在する可能性のある中域の 30% を調査済み。しかし残りの調査を済ませて結論を得るにはもう4年が必要なのだそうです。星雲とは宇宙に浮かぶ塵やガスでできた巨大な雲のこと。爆発した恒星が後に残る形で生まれるものもあれば、新しい星が生まれる場所となる星雲もあります。そのため星雲は星のゆりかごと呼ばれることもあるのです。色や大きさは千差万別。しかしその中に特徴的な形で知られるものがあります。名前は赤い長方形星雲。2300光年先にある一角十座に存在します。どうしてこのような形になったのかは分かっていませんが、可能性としては例えば2つの恒星がその中心に位置しているというものがあります。2つの星が塵からなるまばゆい円錐を2つ作ることでそれらが四角形に見えるのです。この星雲のさらに不思議な点は、これが赤い霊気紫発光を行っていること。そのために全体が赤く輝いているのです。
どういう理由で赤い光が生まれているかについては分かっていませんが、中心にあるとされる恒星が何らかの鍵を握っているに違いありません。太陽系で最も遠い惑星は海王星。地球から太陽の30倍の距離に浮かんでいます。となると全ての惑星の中で一番寒いと思うのが自然ですが、実はそうではありません。しかもその理由は分かっていないのです。1989年に NASA の探査機ボイジャー2号が天王星と海王星を通過した際、海王星の方が太陽から遠いにもかかわらず温度が暖かいことが分かりました。これを説明するためにあらゆる仮説が生まれましたが、そのうちの一つは重力の差によるものではないかというものでした。海王星の青い光は天王星よりも濃く、そのため海王星の大気には未確認の化学物質が含まれている可能性があると言われています。この化学物質が温度の違いに関係しているのかもしれません。天候もまた気温を左右する要素で、海王星では太陽系で最も強力な風と嵐が吹き荒れています。例えば1989年にはボイジャー2号が海王星上で巨大な嵐を観測し、これがダイアン班と名付けられました。地球よりも大きな嵐だったのですが、1994年に収まってしまったために今ではもう調査ができません。強力な風は惑星の大気中で凍ったメタンを吹き上げていると考えられ、これが温度に変化を与えています。天王星は近づいてみると少し変な天体です。それそのものがガスの球体というのも変ですが、特に何が変なのかというと、自転方向が縦なのです。まるでボールが転がっているかのような運動で太陽の周りを公転しています。この水平に90度傾いた不思議な地軸は過去に起こった衝突によると考えられています。この真横に倒れた地軸により天王星には激しい季節の変化があるのです。公転周期の4分の1は北極あるいは南極の上から日光が降り注ぎます。これにより年間の気温が大きく変わるのです。さて、より小さな天体にも目を向けていきましょうか。水星と冥王星です。最も小さい惑星であった冥王星がいなくなった今、現在水星が太陽系で一番小さな惑星です。密度は地球に次いで2番目。この水星は今次第に小さくなりながら密度が高くなっています。長い間太陽系の惑星で地質活動が起こるのは地球だけだと思われてきました。しかし水星もまた地質活動のある惑星であることが分かったのです。水星が次第に小さくなっているのはそれが影響だと考えられています。冥王星の大気は科学者を悩ませる謎の一つ。その大気は20層に連なり、当初の予想よりも温度が低く小さいことが分かりました。 NASA のニューホライズンズチームは冥王星が毎時大量の窒素を放出していることを突き止めました。しかも冥王星は何らかの方法で失われた窒素を再び供給しているのです。これもまた激しい地質活動が起こっているからである可能性もあります。芸能人は一握りの人しかなれないように、恒星にもなれなかった星というものがあります。そう、それが木星。恒星のなり損ないというあだ名は天文学的にどこまで正しいかは議論の余地がありますが、中には木星をそう呼ぶ研究者がいます。木星には恒星と同じ物質、すなわち水素とヘリウムが大量に存在しています。と同時に木星はこれらの物質で核融合反応を起こせるほどの質量がありません。恒星は高温と圧力の力で水素原子を融合させヘリウム原子を生み出します。その過程で生まれる光と熱が恒星を特徴づける見た目と高い温度を生むのです。核融合反応を始めるためには非常に強力な重力が必要です。木星が核融合反応を起こすためには現在の70倍の質量が必要だと言われています。理論上は木星をいくつもくっつけ続けると新しい恒星が生まれることになりますが、太陽系という場所にある以上木星はガスの塊で居続けるしかなさそうです。それでも最大の惑星ですけどね。